シンガトカ市中心部シンガトカはスターミナルシンガトカ川。シンガトカはフィジーの都市。フィジー語の発音に従い、シガトカではなくシンガトカと記述する方が原音に近い。ビティレブ島南西部に位置し、シンガトカ川の河口に位置する。都市名は河川名に由来する。南でから 69km 離れている。人口7940人。 西部地域に属するナドロンガナボサ州の中心都市である。新型化の名物は街中の立派なモスクと少し離れたくるくる村にある新型化大砂丘、それに百種五百羽の様々な熱帯鳥類を集めた野鳥園であるクライコパークである。また、新型化から西の海岸はその美しさのためコーラルコーストの名で観光開発が進められ、 多くのリゾートホテルが立ち並ぶエリアとなっている。新型化は1959年に町へと昇格し、定数10名、任期3年の新型化指標議会によって収められている。2005年10月22日の選挙では、フィジー連合党とフィジー同盟党の連立が全議席を獲得した。 1912年から1923年にかけて、新型化渓谷のバナナ農園で、細菌性のバナナの薬病が発生し、バナナ栽培に大きな打撃を与えた。この病気はイエローシガトカ病と名付けられた。その後、この病気に類似して、より毒性の高い病気が発生したとき、その病気はブラックシガトカ病と名付けられた。新型化渓谷は、 フィジー最大の野菜生産地帯であるため、新型化は、フィジーのサラダボールと呼ばれる。また、コーラルコーストの観光業や、砂糖キビの生産も新型化の重要産業である。市内には5つの小学校と高校があり、病院もある。ラウトカやナンディと、首都スバを結ぶクイーンズロードの沿線にあり、両地区の中継地点としても重要である。ありがとうございます。